100メートルの未知の世界へ、高度な潜水技術を追求せよ。2010年7月、潜水員市橋の初挑戦が始まろうとしていた。市橋に与えられたミッションは、実海面での100メートル飽和潜水訓練。水深100メートルの海中で作業するには、加圧をして体を慣らす必要があり、タンク内で一定期間過ごす必要がある。100メートルっていうのはどんな世界なんだろう、何がいるんだろう、すごい緊張して、もう正直不安しかなくて。加圧期間を経て時は満ちた。水深100メートルの未知の世界へ、今市橋が挑む。P3C 緊急発信命令、地震の被害状況を確認せよ。その緊急発信命令が下されたのは、青山が副操縦士として搭乗していた P3C 哨戒機が千葉県の下草飛行場に着陸した瞬間のことだった。高経路であったり高度であったり、すぐ準備して離陸にかからなければなりませんでした。数多くの民間機、自衛隊機が錯綜する首都圏付近の上空、しかも被害状況を撮影するためには低高度での飛行をしなければならない。条件は過酷だ。果たして青山はこの試練を乗り切ることができるか。ソマリア沖アデン湾、海賊対処派遣水上部隊、世界の海の安全を確保せよ。遠く離れた異国の地での任務、それは日本の海上自衛隊にとっても大きな意味を持つ。森の任務は、実際に海賊船が現れた際に真っ先に乗り込んで高速検査を行う立ち入り検査。立ち入り検査隊のものだ。ただいま。それは非常に緊張度の高い任務だ。立ち入り検査隊員になるためには、4週間に及ぶ非常に厳しい訓練をクリアする必要がある。よし、アデン湾への派遣に先立ち、森は再度訓練に臨み、入念に準備を重ねた。2009年、海上自衛隊は海賊対処活動を開始。2010年、森は民間船舶を護衛する護衛艦瀬戸切の立ち入り検査隊員として海賊対処行動に参加した。いつ現れるか、新船が現れるかわからないという緊迫した状況で、3時間ずっと見張り続ける、精神的にもかなりのプレッシャーがかかったと思います。日本からおよそ12000km 離れた異国の海が、その後の自衛官としての彼を大きく変えることになる。飛行場に濃霧発生、県の防災ヘリを安全に誘導せよ。海上自衛隊の練習機をはじめ、さまざまな航空機が離発着を常に繰り返す基地の飛行場、濃霧が流れ込み始めた時、県の防災ヘリコプターはあと数分で着陸できるところまで迫っていた。この時鶴崎は飛行場管制業務に当たっていた。どんどん姿勢が悪くなっていく中で、早く着陸させなければ危険だと感じました。Wind calm. Heavy fog coming from northeast and visibility becoming rapidly poor. その後も視界はどんどん悪くなっていく。
ギリギリ早いね。早いです。カバーする1本。何でも了解です。で、1500切ったらマジ。今、緊張感あふれる数分間のドラマが始まる。海賊大将派遣航空隊、ジブチの空からアデン湾の海上輸送を守れ。海賊被害が後を絶たないアデン湾、海上自衛隊はアデン湾で各国海軍と連携しながら2隻の護衛艦で民間船舶を護衛するとともに、空からも P3C 哨戒機による警戒監視活動を行っている。 P3C 哨戒機のフライトエンジニア横井が海賊対象派遣航空隊として初めてアデン湾での任務飛行を行ったのは2012年3月だった。各国軍艦が周りを護衛して、貨物船にも民間の警備員や傭兵をですね雇って警備しているという、やはり普通ではないということを強く感じました。熱い使命感が横井の胸に宿った。メイデイ2オークロック157マイルスモールスキル。緊張感が続くフライトは実に9時間に及ぶ。過酷な状況の中、横井はいかに様々な困難を克服し任務を完遂したのか。地域住民の理解を求めて艦の魅力を伝えよう。海を走りながら他の自衛艦に燃料や食料、他物資を受け渡す補給艦マシューは日本全国の海を航海している。航海課に所属し艦の航海に関わる仕事を行う松代。この他にも松代たちには重要な任務がある。寄港地でオープンシップを実施し、住民の方々に艦の魅力を伝えることだ。ラッパー手旗発行の展示をこの飛行甲板で披露したりしています。一番高い音が出なくて毎日朝昼晩練習しても1ヶ月かかりました。オープンシップ開催を間近に控え、艦についての勉強やラッパの訓練に励む松代。そして勉強と訓練の成果を試す日が訪れた。住民と触れ合うオープンシップで松代が得た大切なものとは。